2週間ぐらいで2人痩せてくれないかなっていう気持ちがあって、新作の3本に飲みたい声これは高すぎないと思います。ちょっと使わなければまさかのお礼させてください。ありがとうございます。ゲールは今日は使いじゃないです。嫌だ、超かなんか受けたので、食事行ってって言われたんですけど、半日ぐらいの話だったんですけど、チートだった本能の塊だったんですけど、こんな辛いことがあるんだろう。なんか変なお酒と食べるの両方ですよ。まあ、そのもう天秤にかけるもんじゃないですよ。私仕事どっちが大事なのって聞いてるようなもんですから。お酒結構飲むんですか。すげえの。あ、そうなんだ。仕事食べてねって、そういうことも食べてて、もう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 食悪口だから。女優だから。今日ね、暇ルーディが届いてくれたんですよ。そうなのよ。強いの。やっと褒められたね。何で褒められたの。ルーディさん、糸切るのも上手。え？糸切るのも上手。もう、何でも言ってくれ。これはルーディに任せる。なんか本当に。間違いない。何のもんね。なんか変な。すごい顔の字が全然違う。よ。はい、結果出てきましたよ。絶対 OK です。OK です。もう刺さります。また変な図書なっちゃうね。ちょっと安いからね。せっかくおしゃべりしてるのにね。もう本当に食べんなきゃ。そこに行っちゃう。美しい日本人の心を育てる。それは神の子たち。寒くないですか。寒いね。新しいライブの仕事。クリスタルレインボークラブ、デリシャスなラジオクリスタル。表現する者たちの月明かりへようこそ。下町エレガント大使ピンク台風キリンがご案内いたします。ドラマチックにストーリー、愛してやまない人間模様、今夜も熱いハートは止まらない。2015年1月12日マンデーナイ21時オープン。ルーディーこと羊とクリスタル相談役、時々音楽兄さん、今夜もどんなドラマが展開するんでしょう。ワクワクも止まりませんね。キャプテン D、 ダイヤモンドリッチーナ歌いたくてうつうつ楽しすぎて忙しい。見て聞いて参加できるラジオだけど見逃せない、そんな番組がどこかにありましたか。楽屋トークだって公開、気取ってなんかいられないライブのようなラジオです。加速しました2014年、ならば今年は加速拡大、成り上がってまいりましょうか。本家本元クリスタル、行ってしまいましょう。大神、心優しき戦士たちが控えております。ご心配なく。そうそう、心配しても始まらないでしたよね。
全部楽しいことに変換してしまうのがクリスタル。よくできました。総勢30人超えのクリスタルメンバーがあちこちでやらかしてまいりましょう。2015年の始まりです。あー、やっぱりこの音楽で始まるのいいよね。いいですね、なんかね、こうガッと出るよね、上がってきますよね。そう、うん、エレガントなんかやってるんだけど、ね、肩がおかしいな、あれなんかテンション変じゃね、直射が出てきちゃうんだけどね、ティアンデーティアンデーティアンデー夜なのにね、何でしょう。そう、いや今日寒いです。大丈夫ですか、ね、寒いよ ね、 ね、ちょっとこうみんなで寄りながらね、おしくらまんじゅうしながらね風邪ひかないでくださいね、うん、今日は縛れるよ、うん、今日はね、風もあるしね。そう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 、結構ね、すごい寒いんだよね、ここ1日2日ぐらいね、みたいなね。でそれ超えたらちょっと暖かくなるでしょ。そう、うん、そうそうそう、ちょっとの我慢、うん、それで本当にもう春なの。まさか、そんなことないよね。まあ徐々に徐々に、もうちょっとだね、ちょっとですね、はい、まだそっか、うん、ピークはこれからか。そうね、そうです。去年もだってバレンタインデーの大雪でしたから。そうよ、そうまだ1月だもんね。インフルエンザも流行っておりますので。いやいや、本当さっき39度6分の人に会ったよねおいおい、えらいこっちゃですよこっちゃ、本当に。いやいや、うがいして栄養をつけて、そうですね、手洗いうがいね、うん、でも結局そこなんでしょ。そうです、そうです、ね、習慣化することがまず大事ですね、さあ、じゃあ始めましょうかね、はい、どこから聞いても楽しめるクリスタル、いきますよ。 It's Showtime。